こんにちは。フルート奏者25年の森口久喜子です。あなたは演奏の仕事をやってみたいけど、どこにあるんだろうって悩んでませんか？また、普段演奏の仕事をなさってるけども、もう少しね、演奏の仕事をもっと増やしたいと思ってるかもしれません。大丈夫です。演奏の仕事をたくさんございます。まずはですね、お手持ちのスマホで以下のようにお気軽に検索してみてください。例えば演奏の仕事とか音楽事務所とか演奏者募集とか結婚式演奏とかイベント演奏などです。その他にもね、演奏したい場所、例えば学校コンサートとか病院コンサートとかいろいろあると思うんですけど、あなたが演奏したみたい、イメージしている、コンサートのねイメージをお気軽に検索してみてください。そうするとですね、検索結果に出てきます、企業名でしたり、それから、団体ですねが、検索結果に出てきますので、そちらにお気軽にお問い合わせをしてみましょう。はい、メールとかお電話とかねでもいいと思います。はい、でメールだとですね、もう返事が返ってこないとかあってどうなったのかなとか気になるかもしれないので、お電話でもいいかなと思うんですよね、まずはね。あとお問い合わせフォームとか、それから登録フォームっていうかあると思うので、そちらの方にねお気軽に、はい、連絡をします。で演奏者登録ってしていくんですけども、演奏者登録の前に、書類提出でしたり書類審査とかね、オーディションとか演奏動画提出っていうのがある企業もございます。でもうそのまま登録してそのまま演奏に仕事ができる、企業とか団体もあるんですけど、書類提出してくださいとか、例えば履歴書だったり、職務経歴書とか演奏経歴書とかそういうのを出してくださいってね、言われることも多くて、そちらの方もね準備しておくとねすごくいいと思いますね。それからオーディションとかって、出向いてね、指定された楽曲を演奏したりとか、それから、コロナ禍になって、Zoom で面接とかも結構多くなってきましたね。それから演奏動画提出って言って、その、スマホでこう簡単に演奏をした動画をですね録画したものを送るっていう企業もありますね。いろいろあるので、その、指定されたですね、提出物は、できるだけ早く提出するようにしてください。でもですね、そこでですねちょっとハードルがあるかもしれないんですよね。難しい曲をやらなきゃいけない、演奏しなきゃいけないんじゃないかとか、もうそこでなんか演奏する曲が簡単なのしかできないとか言って思ってしまって、それを提出できないっていうねハードルがある方もいらっしゃると思うんですけど、そんなね、超絶技巧の曲を演奏する必要はありません。普通にですねもう曲を演奏できれば OK です。例えばね、今好きな曲を演奏したりとか、それから楽器をね習ってらっしゃる方とかだったらレッスンで先生に見てもらった曲とかでもいいので、演奏できれば本当 OK ですので、はい。それとですね、音大卒などの学歴も必要ございません。演奏できれば OK です。はい。でその後ですね、演奏者登録をしましたら、その後ですね、シフトを提出します。例えばですね、
企業によっても違うんですけども、来月のシフト出してくださいって言われる時もあるし、それからまあ前期後期で年をこう年度を前半後半で分けてシフトを出す場合もあるんですけど、その企業とか団体のあのに従って、決まりに従ってシフトを提出してください。でね、そうするとあの演奏日時がね決まってきます。例えばまあその前にこう打診があることがもちろん多くて、何月何日演奏行けますかって来るんですよね、 LINE とかメールとか電話で。でそれでまあ自分自身、あそこ行けるなって思ったら、あじゃあ行けますということで、それでまあ演奏する日時が決まってきます。でその決まった日時に演奏を実施して、あとは報酬が受け取りっていう流れになりますね。でその後演奏がまあ評判良かったりとかマッチしたら、またね同じとこからねリピートで演奏依頼がね、あります。それでこの演奏の流れなんですけども、まあ最初にね、応募し検索して、その後応募して登録して、でその後シフト提出して、その後演奏依頼があって演奏して、で最後、リピートがあるっていうこの一連の流れっていうのは、まあ、どこも大体同じ感じなので、まだまだちょっと演奏のね仕事が少ない方っていうのは、最初の検索演奏の仕事検索と応募っていうのを毎日行っていただくとですね、だんだんこう流れってできてきて、で演奏の仕事がねたくさん増えますので、ぜひ、毎日行ってみてください。でねまだまだね本当あの演奏の仕事を少ない方でも、これ毎日行っているとあのだんだんですね、あのもう本当になんていうか、もういっぱい仕事来て、でちょっとどうしようかなって思うぐらいのレベルまでね来ますので、ぜひあの諦めずにね、この検索そして応募をね毎日行ってみてくださいね。はい、ということで今日もあの演奏のねお仕事を増やす方法、見つける方法について解説してきましたけれども、あなたの演奏活動を心より応援しております。ですからあの諦めずにね、はい、あの継続してみてください。私は音大卒でなくても、演奏のお仕事を、していただける方法をいろいろと情報を発信しておりますので、もしあの演奏のお仕事ねしてみたいなとか、これからしていきたいとか、それからもうしてるんだけどもう少し増やしたいなっていう方に、情報発信してますので、ぜひ、チャンネル登録、そしてもしよろしければグッドボタンもよろしくお願いします。はい、ということで今日も、情報発信しました。本当に今日も聞いていただいてありがとうございました。